今回はユニバとビーバースで買った秋ドル商品を配布したいと思います。まずはユニバから。ユニバはこちらの背景が緑の鳥か。さて誰が来るのでしょうか。東京マザーどうもしたん。続いてビーバースは3名いるから全員来るといいな。開封結果こんな感じでした。続いてはアルバムを開封していきたいと思います。何ですかこれ。どうからんけど。運動しろってこと。毎日走るってこと。すごい欲しい。もうやったな。ステッカー。はい。では他のもどんどん開けていきたいと思います。こちらはまた同じトレムさんでした。